おはようございます。メリカミ太一です。今日は牛フィレ肉と白トリュフを使って簡単に作れるカルパッチョを紹介します。ソースはフォンドボーをベースにしたビネグレットソースです。それでは一緒に作っていきましょう。まず最初に白トリュフを掃除していきます。白トリュフですけども細かい砂がついています。まず軽く濡らしたブラシでよくこすっていきます。このようにすぐ表面がきれいになってきます。あと溝の部分もよく洗います。この今見えている部分、これ犬が引っかいた跡です。白トリュフ黒トリュフとも今犬が探してますので、掘るときに、犬が引っかいた爪痕が残っています。そこもよく砂が残っていますので、ブラシでよくこすって砂を落とします。最後にさっと洗って水気を切ります。基本的に保存している間は砂がついているままでいいですけども、使う寸前に砂を落として洗ってから使い出してください。あと細かい爪楊枝もしくは金串を使って溝に入っている砂をこのように取り出します。きれいになったらトリュフはこのようにお米の中に入れて保存しておきます。続いて今回ビネグレットに入れるガルニチュールを用意していきます。まずエシャロット、エプルシェしていきます。これも一番上の乾いている皮を取り除いて、中に腐っている層がないか確認してからしずれしていきます。半分に切った後、縦に細かく筋を入れて、その後横に一度このように包丁を入れます。その後はゆっくり細かく包丁を動かしてしずれしていきます。次によく洗って水気を切ったセルフィーユをコンカッセにしていきます。粗いみじん切りになります。次はシブレットをしずれしていきます。これもよく切れる包丁を使って包丁前後にスライスさしながらシブレットを切ります。先ほど切ったエシャロット、あとシブレット、セルフィーユをボウルに移します。そこに美味しいオリーブオイルを入れて、ほんの少しだけビネガーを入れます。今回は赤ワインビネガーを少しだけ入れています。そこに胡椒と塩を入れて、最後ここにフォンドボーを入れています。またフォンドボーの取り方は動画がありますので、そちらを参考にしてください。このビネグレットですけども、冷蔵庫に入れてしまうと固まってしまいます。ですので常温に置いておいてください。続いて牛フィレ肉をスライスしていきます。またフィレの掃除の仕方は動画があります。そちらを参考にしてください。今回は半氷にした状態にしてこのままスライスしていきます。材料が全部揃ったのでお皿に盛り付けていきます。最初に美味しいオリーブオイルを鍋の底に引いて、ハケを使って全体に塗ります。そこにまず塩コショウで汗染めします。そこに切った牛フィレ肉を並べていきます。そこに先ほど作ったビネグレットをかけていきます。基本的にビネグレットといってもほんのり酸味が効いています。トリュフと酸味はあまり相性が良くありません。ですのでほんのり酸味の効いたフォンドボーベースのビネグレット、エシャロットと香草が効いてて非常に美味しいです。最後軽くフードセロをかけて白トリュフをふんだんに上からスライスします。周りの縁をきれいにして、これでカルパッチョ・ド・ブッフ、
白トリュフの完成になります。白トリュフは基本的に、ニンニク系の味が結構強いです。ですのでソースもフォンドボーを入れて肉のうまみが凝縮したビネグレットにしました。中にエシャロット、シュブレット、セルフィーユ、非常に相性がいいです。それではお疲れ様でした。ボナペティ。